の終盤は瞑想です。私はたくさんの瞑想に関する動画を作ってきましたので、皆さんは私が強く瞑想を推進していることはご存知でしょう。なぜ瞑想がこんなにも強力かと言いますと、これ瞑想が脳に与える影響のおかげです。瞑想は意志力や自己抑制力を司る脳の部分を鍛えてくれるのです。私たちがジムに行くように脳を鍛えることによって脳は鍛えることができるのです。そうすることによって私がスーパーパワーと呼ぶものの能力が上がるのです。例えば感情の管理ができるようになります。これが素晴らしいのは、私たちは逆戻りしてしまうのです。中毒に屈して誘惑に負けて習慣が止まってしまうのです。このように感情が乱れている時に瞑想で鍛えていると集中力が高まるのです。瞑想というのは自分の精神を一つのものに集中させるという行動です。これがとても難しいのです。特に最近の人々にとっては、瞑想をし始め、これを習慣にし始めていると自分の集中力が劇的に上がったことが分かります。もしあなたが2ページの読書をするのも脱線することなく、気が散ることなく2ページの読書をすることさえ難しい人なのであれば、瞑想を習慣にすることによって一生分を一度に読むことができるようになるくらい集中力が上がるのです。メディテーションの瞑想のスーパーパワーのもう一つは、総合的な幸福感を与えてくれるのです。覚えていますが、喜びや驚き、子供の頃にあったこのような感情を覚えていますか？瞑想はこのような考え方や観点を取り戻させてくれるのです。公園のベンチに座って単純に自分がいかに素晴らしい美しいものに囲まれているかということに気づきびっくりするようなことが起こるようになるのです。瞑想が素晴らしい習慣なのは、その瞑想ということ自体がとてもとても難しい習慣なのです。しかしこれを習慣にすることができることによって、瞑想を自然と自動的に毎日行えるようになることによって、意志力が劇的に上がり、他の習慣を身につけるのが簡単になるのです。3つ目の最後の要となる習慣ですが、それはフィットネスです。これにはランニングや重量上げやキャリステリックスのような筋トレをも含みます。フィットネスが要となる習慣なのは、これが食生活と密接に関連しているからです。研究者のによると、フィットネスを始めた人たちは食生活にも気を使うようになっているのです。食生活を変えるなというふうに言われてもそのようにしてしまうそうです。これがなぜかというと、ジムに行って頑張って運動した後はファストフードなどの食事をしたいと思わないのです。なぜならその一日の頑張って運動したものをなかったことにしてしまうからです。なのでフィットネスと食生活というのはセットで習慣になるのです。もしこの2つの習慣を本格的な習慣にすることができると、小さな習慣を簡単に取り入れることができるようになります。
皆様の中には意志力がどのように機能するのかということを疑問に思っていらっしゃる方もいらっしゃるかもしれませんが、これについては後にお話ししたいと思いますが、今は意志力というのは筋肉のようなもので、鍛えれば鍛えるだけ強くなることができるのです。最後に、ダイエット、フィットネスと食生活が素晴らしい習慣なのは、日々の気分が良くなるということです。疲れやを感じる人たちの問題は普段の食生活や運動不足にあるのです。これらの食生活や運動を取り入れることによって日々を気持ちよく過ごすことができるのです。これが日々の習慣になると他の習慣を始めるのが簡単になります。日々の機能が能率が上がります。というわけで、フィットネスが要となる素晴らしい要となる習慣と言えるのです。これまで要となる習慣、3つの要となる習慣を話してきました。これらは読書、瞑想、フィットネスと食生活でした。分かっていますよ。他にも良い習慣というものはたくさんありますよね。冷たいシャワーとか朝の習慣とかベッドを整えるとか、しかしこれら3つの要との習慣は疑いの余地なく最も強力な習慣であり、あなたが生活に取り入れるべき習慣なのです。では今皆さんにやっていただきたいことは、この習慣、3つの習慣のうちどの習慣に取り組みたいのかということを考えていただきたいのです。そしてこのコース、テーブルコースの間、この一つの習慣に集中していただきたいのです。勝ち差効果のラインに達するまでです。深く考えることなく行えるまでに習慣として浸透させたいのです。気をつけていただきたいのは、一度に一つの習慣に集中するということです。私たち人類というのはマルチタスクがとても苦手なのです。上手だと思っているかもしれませんが、それは間違いです。一度にたくさんの習慣を取り入れようとしてしまうと圧倒されてしまい、結局は失敗してしまいます。なのでやると決めた習慣が勝ち差ラインに達するまで、他の習慣を取り入れようとすることは絶対にしないでいただきたいのです。他の良い習慣をすることはしないでください。選んだ要となる習慣の一つが完全に習慣となるまで、これだけに集中していただきたいのです。さあ、継続したい習慣を選んでください。取り組みたい習慣が決まりましたら、下のコメント欄にあなたが何を選んだのかを教えてください。